こんにちは、グピーコゼです。今日はじゃーん、デイキャンプ用の収納ボックス、このシーサメがめっちゃ前からずっと欲しくて、でしかもデイキャンプに行った時に蓋を裏返すとテーブルになるみたいな100均のスノコ DIY をしました。明日簡単なデイキャンプに行くんで、この中にちょっといろいろデイキャンプグッズを詰めようと思って、よかったら最後までご覧ください。レッツ DIY ということで、まずは100均セリアでスノコを3枚買ってきます。 33×37 のスノコです。そしたらスノコを分解していきます。トントントンと金槌で打っていくんですけども、もともとついてるのは針金でついてるので、そういうので怪我しないように注意してください。で最初はこんな感じで打ってたんですけども、途中からちょっと気づいたのが、こっちの細い方を打った方がすぐに分解できることに3枚目かなって気づきました。こんな感じです。はい、そしたらさっき打ってた金具の部分を金槌で打つかペンチで抜いておきます。ほんでこの2本だけは端をちょっと斜めにカットして、箱に載せた時に一番端っこの右と左部分になるように、こんな感じでヤスリでええ感じにヤスっときます。はい、ちょっとね丁寧にやるんですけど、ちょっとまあ何ミリ単位で合わん可能性もあるんですけど、まあいいやって感じで、はい、だんだん部屋が汚くなってきたんですけど、後から掃除機かけなあかんないで、ちょっと見にくいんですけど、これがベルトなんですけど、ダイソーで買ったベルトです。100均セリアにもこのベルト売ってました。でこのベルトをちょっと切ったやつを端っこを炙っていきます。炙って炙って炙りまくって、数目しか炙ってなかったんでね、最近は。何言ってんねん。でそのままタッカーで打っていくんですけども、打っていくんですけども、このタッカーがね、ほんまの DIY 用のちょっとなんて言ったらいいか、キッチンカウンターとか作った時に使ったタッカーなんですけど、これだとちょっと大きすぎてすごい失敗をしてしまいました。下から出とるがなしーん。もうちょっとで床に穴開くところやった。はい、これしれっとやり直してますけど、この間は30分ぐらいまだやってますんで、はい、しれっとやり直し、これ2枚目なんですよね。で一応今回はこの速乾ボンドを塗っていって、でスノコとスノコの間に塗ったら固まっちゃうんで、スノコの間じゃない部分にボンドを塗って、その上にベルトをくっつけて、でタッカーで打っていきます。このタッカーはミニタッカーっていうやつで、ちっちゃめのタッカーを購入しました。100円じゃないけど、ちっちゃめのタッカーは100均にも売ってるみたいです。でこの養生テープを外したら、乗せたら、わー、思ってたやつができてる。感動、できてるできてる。はい、このまんまでも全然いいんですけど、ちょっとええ感じの色にしようと思ってブライワックスを塗りました。はい、もうこの作業はね、もう楽しいですよね。もう塗るだけなんで、ええ感じやん言いながら、で裏どうしようかな思うけど、やっぱ裏も塗っとこうと思って、はい、そして乾かします。うー、めっちゃいい感じ。今回使ったのがこういう道具入れで、リス工業株式会社って書いてるものでした。ってな感じでできました。めっちゃ自然な感じでいい感じなんですけど、でまあまあまあこんな感じになってて、下にこのスノコのついてた細い部分を、これを2個かまして、で持ってかぶせるって感じで、持ってよいしょ、はい、こんな感じです。っていう感じなんですけど、これを直すときはこれを外して、で
くるくるくるっと回して、でこれを、まあ、中に入れるたら入れて、でこの100均のマジックテープがついてるバンド、これでこんな感じで持っていきます。はい、めっちゃいい感じ。あ、この中に詰めていこうと思います。明日はなんかラーメンデーキャンプみたいな感じなんですけど、ちょっとやっていきます。まずはこちらです、ストームクッカーです。はい、ラーメンといえばストームクッカーって感じやん。まお、やばい。そしてこれちょっと軍手も入れときます。わっせわっせ。はい、全部をちゃんとこの中にまとめて入れたいんだけど、で明日はちょっと荷物最小限にするために、燃料用アルコール、ストームクッカー、これでいきます。そして、はい、まあ、一応調味料ボックスです。こんな感じです。こんなにいらんねんけどな。別に塩と胡椒と油と醤油ぐらいでいいと思うねんけど、まあ、それ持っていくんやったらもうこれに入れていこうと思って。続きまして、食器類ですね。食器類はこんな感じで、セリアの食器がほとんどなんですけど、食器をひとまとめにしてるいつものやつです。で、あとはテーブルです。このテーブルが1個あるから、このテーブルでご飯を食べたりするのやって、ストームクッカーの調理類はこのアルミテーブルでやろうと思って。あとはいつものスプーンとかお箸とかが入ってるやつ。はい、バス、まあいろいろこれですね、火つけるやつとか、トングとか、ちっちゃいトングとか、あとストームクッカーの時に絶対忘れたあかんやつもこの中に、これです。刺し棒にね、ちゃいます。ストームクッカーのアルコールストーブを火つけす時に、こうやってアルコールストーブの蓋をここ磁石になってて、これをこうペタってやったら火傷せんと閉めれますよっていう、めちゃめちゃ便利なグッズです。視聴者さんからいただきました。やっほー。で、あとは一応なんかスポンジと洗剤は持っていってるけど、まあ水道とか洗ったりできへんところやったら、もうウェットティッシュで拭くだけ拭いて持って帰ってくるって感じ。一応なんか布巾も持っていきます。やっほーい。あとはこのロールテーブルと、これを入れるだ、あとはこのロールテーブルと、これが椅子を入れるのみなんですけど、閉まりませんね。閉まらん。どうやって閉めよう。先にこれを入れて、これをこう入れたらどうかしら。お、いけた。はい。お、めっちゃ最小限。お荷物最小限です。イエーイ。これ見た感じラーメンも入りそうやったんで、明日はこの蒙古タンメン中本を使ってアレンジラーメンデイキャップするんで、ちょっとラーメンもこの中入れます。入った。やばい、ええ感じ。めっちゃ嬉しい。はい、ってな感じで、もうこれとちょっとしたクーラーボックスだけで明日はデイキャンプに出かけてみます。はい、もう100均で何でもできるなと思って、最近ほんまに。だってこのさっきのスパイスケースも100均で DIY したし、もう100均無限、ほんまにめっちゃすげえ。特になんかセリアが今すごいキャンプグッズが豊富で、行って見るだけでもめっちゃ楽しいです、マジで。明日はこれでデイキャンプに出かけようと思います。よかったら皆さんも100均でキャンプグッズ DIY 楽しんでみてください。このデイキャンプボックスで一人でちょっと男らしいデイキャンプとか出かけてみたり、なんか女子と2人でこれだけ持ってホットサンドデイキャンプとか行ったり、パンケーキとか作ったり、なんか無限に楽しいことができそうです。まあよろしくな。で、この動画がちょっとでもいいなと思ったら、コメント、高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。 Twitter と Instagram もやってるんで、そちらのフォローもよろしくお願いします。しかもこのスノコのやつ、ほんまめっちゃ簡単でした。みんなもやってみてください。ではではでは。